はい、もかです今日は滋賀県の琵琶湖函館山に来ました。今まだちょっと車なんですけど、今からいろいろ今日いい天気にも恵まれたのでいろいろ撮っていきたいなと思います。行ってきます今から乗ります。乗り込みおすごい。うわすごい早っ。めっちゃ早ない？これ反対じゃね？琵琶湖です皆さん。すごーい。なんか地味にこう左右揺れてる。うん。スタッフ用ってこと？あ、すごい。何？荷物運び用。ああ。おもろ。到着しました。空気めちゃめちゃ涼しくて快適です。トンボも飛んでます。ちょっといろいろ回っていきたいと思います。ハンモックある。寝転ぶ後で。これさ、秋のさ、あれじゃない？秋に赤くなるやつ。ちょっとこのリフト乗っていきます。楽しみ。すごい。初めて乗ったリフト。嬉しい。なんかリフト乗りたかったんな。だから足ブラブラしちゃうもん。涼しいです。てかいい天気すぎる。じゃあ上目指して行ってきます。ちょっと待て。パーンタラーン。すごいんだがめっちゃいい景色。ってかめっちゃ涼しい。絶景すぎてます。さすがに琵琶湖を一望できてるかも。しかもほんまにいい天気でよかった。なんか琵琶湖を支配した気持ちになれるわ。ならへん。これ神の気持ちって感じじゃない？琵琶湖を上から見るっていう。すごいわ。しかも涼しいし。うん。時間止まってますよお兄さん。消化されるわ。日々の仕事の疲れが浄化されます？風が気持ちよすぎる。はい。風見てください。髪の毛がもう。でもめちゃめちゃ気持ちいい。これ風なかったら暑いからな普通に。草津なあ。イライラします。そうイライラな。頭が怖い。それは怖いかも。リフト止まるの一番怖いからね。動きました。ああほんまや。ユニバより優秀。めちゃめちゃ早い。もう目開いてないですよお兄さん。もう目全然開いてない。寝てる。それ寝てるわ。それ寝てる。どこ？琵琶湖。お兄さん行きますか次のところ。はい。大丈夫です。やっぱ子供たちの笑顔の方が。子供たちの笑顔を守るためにブランコを諦める。はい、諦めます。行きましょう。次のスポットへ。プロがいて。じゃあ名前出すの。撮ってるもん。撮ってるよ。プロが。プロ。P プロになってると思います。そう、P プロになってる。暑いけどめちゃめちゃ快適。あとほんまにいい天気でよかったです。ほんまに何回も言うけど。髪の毛ハゲてます。結構ハゲてます。やめてもらっていいですか？結構風強いんですけどこ一生中央捉えてます。こうますぎんねんけど。ジンバルよりジンバルします。買わんでええわじゃあ。はい。ジンバル買わんでいいか。さあ帰るよ。帰るよ。もういいね。シュッと。お願いします。はいどうぞ。
ほんまに涼しい。涼しいですよね、ここ。めっちゃ涼しいですよね。ね。はいありがとうございまてか琵琶湖青いな。はい、青くない？青いです。琵琶湖って青いんや。ももかです。ももかですチャンネルさん、一ついいですか？はい。あなたは多分こっちに座るべきだったんですよ。ですよね。こっちにやっちゃうと見えるんですよね。他のお客さんが。あ、じゃあ今いない。ちょっと画角とかね、これから気にしていかないといけないですよね、プロ。見てください、これ旗から見たらもうすっごい体勢になってますですよね、プロ。真剣です。プロ真剣？はい。リフト乗ったことなくて、ずっと乗ってみたくて、スキーとか行ったことないからリフトってあんま乗らへんやん。そういう時じゃないと。ちょっとすいません、お客さん通りこっちそういう時じゃないと話は続けてお客さん通るんで、はいいいですよ。他のお客様が受けてますよ、お兄さん。すいません。その行きましたもう来るんですよ。けどいや、ちょっとあっちでいいよ。けどこっちの画面を映すことによってちょっとモザイクかけてください。分かった。あえてこうしてきますか？逆にな、はい、景色も見せずな。見せずに一番ね。はい。で、有料なんで。ありがとう。景色はそうやな、有料や。これは実際に来てもらわないと急にできません。急にちょっとしんどったけど、リフト乗ったことなくて、でスキーとかも行ったことないから、リフト乗る機会ってないじゃないですか。ないです。だからほんまに乗ってみたくて、今日乗れたから人生初めてのリフト。はい、小学生以下の感想を述べてます。じゃあ人生初のリフトを今乗ってるよっていう動画。小学生以下っていうのも多分これはだからあんま言わん方がいいこと。そうやで、あんま良くないで。はい、国語辞典より弱いです。そう当たり前です。だから話遮ります。遮らんといて。だから今日の動画のタイトルは人生初のリフト乗ってみたい。めっちゃしょうもないタイトル。めちゃくちゃしょうもない。絶対こっちメインやんな。やってる人がおったら申し訳ないねんけど、誰も見やん。再生回数2ですこれ。いい音が聞こえてきますよ。もうちょっと風欲しいですよね。違う、こっちに。どうなん？見て、上とかめっちゃ綺麗。カラフルやし、暴風さっき風欲しいって言ったけど暴風やった。見て、めっちゃ綺麗かも。わお、すごい。ちゃプロがやられてる。なんか涼しく感じるな。あっち行きますか、そのまま。これ雨あって最悪やった朝前髪一生割れてます。もう前髪なんてもういいんですじゃあ3狙います。今練習やから。やだ。はい。あ、すごい。しかも4。すごい。いけ。はい。ちょっと画質荒いんですけど、パフェを食べに来ました。ちょっと風で前髪が失われたんですけど、ちょっと復活しました。はい、これは何ですかね。あ、すごい。外してどうするんですか？傾けて。傾けて。
え、むずい。あ、そうですか。すごい。そういうこと？なるほどね。めっちゃおしゃれ。はい。くっつける。すごい。じゃーん。すごい。全部じゃあ取っていきますか。すごい。はい。じゃーん。チョコバナナパフェと何だっけ、季節のフルーツパフェ、節限定フルーツパフェとこれだベリーソーダと淡路島じゃんリアコブルソーダ。すごい美味しそう。今から食べていきたいと思います。祭りうちわで仰ぐ男。祭りぐらい暑いです。すごい。はい、突然ですがちょっとボイスのみで失礼します。本日の動画はこれにて終了となります。ありがとうございます。じゃあ本来やったらエンディングっていうものを撮らないといけないんですけど、私はすっぽかしておりまして、ちょっとこのような形のエンディングとなってしまいました。ちなみにこれは帰り道に寄り道したメタセコイア並木というところです。今の時期でも葉っぱの緑がめちゃめちゃ良くて、すごい癒しをもらいました。めっちゃ綺麗でした。ちなみになんでここもミュートなのかっていうところなんですけど、そうです、車内では音楽をガンガンかけていたからですはい、ちょっとこういうところもね学んでいかないとダメですね、 YouTube やっていくなら。はい、琵琶湖函館山めっちゃ楽しかったです。やっぱ山の上やから涼しかったし、すごい快適に過ごせたなって思います。充実した一日でした。めっちゃ楽しかったです。またどっかに行ったら Vlog 撮影とかもできたらいいなと思うので、これからの動画も楽しみにしていただければなと思います。見ていただきましてありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価、コメントもいただけるととても嬉しいです。全部見てます。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。次はエンディング撮影忘れないようにします。